ゲスト。ゲーム。皆さんこんにちは。こんにちは。アップバンクストアの商品やイベントを PR しているバイヤーチャンネル24、本日も2代目バイヤーがお届けします。本日は本日はですね、ゲスト。ゲーム。ちなみに何で呼ばれたんですか僕。え、何で呼ばれたんですか。あ、今日ですか、はい、今日はですね、まあゲーファイさん、まあ、ゲームをねたくさんやってらっしゃるということですね、今日はケースをご紹介しようと思うんですけれども、まだで開封しないんですけれども、こちらですね、ここに書いてあります。ギルドデザイン。はい、ギルドデザインのバイオハザード20周年って書いてある。はい、そうなんです。実はですね、来年の3月22日にバイオハザードが、発売から20周年を。懐かしい、ね、もう20年経ったの。20年。え、僕学生の時にすごいゲーム出たんだよって言って、はい、プレイステーションでバイオハザードやって、はい、え、もう20年経ったんだ、やばい俺も。でも私もん中学生ぐらい。え、バイオハザード自体は1996年に1が、はい、出まして、まあ、そこから、まあ、来年でちょうど20周年ということで。懐かしいな、ね、いろいろあった。もう僕ちょっとベロニカぐらいまでしかやってないんですけど、はい、一番好きなシリーズとかあります？シリーズというか、ですね、やっぱりね、ドリームキャストは、うん、あのコードベロニカってゲームがそれでやったんですね。で、はい、専用モデルを買ったぐらい思い入れがありますね。おお、そうなんですね、はい、私あのドリームキャストのやつだと、うん、なんかそのやってる人の横で見てたんですけど、はいはいはい、なんか酔っちゃって気持ち悪くなっちゃって。初のフル 3D でしたからね。そうですね、はい、あれはすごく、まあ、思い入れがねあるかなと思います。ちょっと見ましょうよ、ね、そう。というわけで今日なんと開封の儀ということで、いいゲーファイさんに。そうなんです。じゃあゲーファイさんにまず箱を開けていただいて、はい、はい、デレレデレお、アンブレラのマーク。はい、いかがでしょう。 iPhone6 対応ですね。そうです、はい。あ、裏が黒で、うん、このネジの色はもしや、はい、もしやですよ、あれですね、あれですよ、お分かりになるかな。あのバイオハザードの、うん、あの主人公の一人、はい、クレアレッドフィールドのカラーですね。そうですね、はい、もしかしてクリスカラーとかあるんですか。いや、これはですね、このモデルだけ、このモデルだけで、はい、でもいいですね。いいですよね。あの、うん、ドリームキャスト の、 クレア、はい、あのバイオハザードモデルもこの色だったんですよ。実はそうなんですね、はい、こんな感じですね、はい、ネジも、赤と、赤と裏は黒いんで、うん、結構なんかつけてても恥ずかしくない感じですね。そうですね、うん、でこちら形自体はですね、あのギルドデザイン、まあ、メイドインジャパンで作っている、はいはいはい、まあ、非常にこだハイクオリティでこだわりのあるギルドデザインさんの。そうですね、はい、コラボ、はい、いつもの形ってやつですね、うん、多分。あ、そうです、そうです。なんですけど、まあ、やっぱりこの配色がね、まあ、さっきも言ったように、うん、このバイオハザードの、まあ、そうですね、イメージのカラーになってまして、非常にクールな印象の。ギルドデザインはもう形完成されてますよね。そうですね、結構落としても割れづらい感じが、うん、一回僕結構高いところからギルドデザインのケースですか、はい、バンパーっていうべきケースっていうべきか分からないんですけど、あの iPhone つけたまま落としちゃったことがあるんですけど、はい、この角がちょっとへこんだだけで本体は守られて、あ、もうこれ完成されてるからデザイン変わらないんだなって印象がもうあって、はい、それはこれでもう安心のデザインですね。そうですね、やっぱ素材自体もですね、自動車だったりとか、あの、うんうん、航空機に使われている、ジュラルミン、はいはい、アルミの合金ですね、そちらが使われているので、まあ、非常にちょっと、うん、あ、確かになんか結構力入れても、うん、大丈夫だ、はい、曲がる感じもないんですね。そうですね、なんですけど非常にまあ軽量なので、うん、アルミの合金なので非常に軽量です。こんな感じで多少力を入れても少したわむしぐらいしかいかないですね、うんうん、はい、しかもちゃんと戻る。そうなんです、はい、はい、というわけで、今回ですね、こちら、まあ、ギルドデザイン の、うん、まあ、ケース、まあ、ご存知の方だったら、まあ、取り付け方だったりとかも分かると思うんですけど、はい、まあね、今回このバイオハザードのケース、まあ、非常に、まあ、つけたいという方もね、ギルドデザイン今まで使ったことない方もやっぱり使ってみたいという方いらっしゃると思うので、うん、取り付け方もちょっとご説明しようかなと思います。あ、いいですね、はい、実際ちょっと iPhone 入れるとケースって印象変わるから、うん、そうですね、入ってるとこ見てみたい。はい、じゃあ2代目よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速、はい、まず付属品のご説明からしていきますね。はい、はい、こちら、これはですね、特殊なちょっとまあ六角レンチになってまして、ここのネジを外すための
道具となってます。形特別ですね、うん、そうですね。であとこちらのシリコンのチップですね、こちらは、まあ後でもう一回説明しますが、この内側の方にですね貼って、まあ、衝撃を吸収するためのものプラス iPhone 自体を傷つけないようにするための特殊、擦れちゃいますからね、うん、そうですね、はい、あの部品となっております。こちらは後ほど取り付け方も説明していきます、はいはい、じゃあまずこうやって、まあ、ぐるぐるっとネジを外していきます、はい、ネジの先っちょまでちゃんと色がついてるんですね。ね、すごいですね。 色には結構こだわり感じますね、うん、色綺麗。そして、はい、はい、分解しました。はい、分解しました。そうですね、はい、で、こうなったら次にこのシリコンを入れていきます、はい、ちょっと分担しますか。そうですね、じゃあ私こっちの背面の方の入れていきます。あ、ちゃんとあのシリコンを入れる穴があるんですね。穴というか、うんうん、あ、形が、そうそう、形があるんでちゃんとはまります。できてる、こういう感じの、はい、あ、特にあれですね、四隅一番こう衝撃に弱いところだから、ね、ここにしっかりクッションをつけて、あの、ね、ネジで締めるところなんで、うんうん、ここにクッションがあることで、あのちょっと強く締めても iPhone が傷つかないってことですね。うん、なるほど、配置しました。こっちは、はい、こちらも配置いたしました。でこちらですね、はい、背面のここの部分ですね、そちらにも入れていきます。はい、僕そういう細かい作業は苦手なんで、うん、お願いします。わかりました。大雑把にやるのが好きなんで。はい、大雑把にやるのが好き、好きっていうか面倒くさくてできないんですよでもこれね、ちゃんとやっぱり貼らないと iPhone 自体に、ね、傷が入っちゃうんで、はい、必ず皆さん忘れないように入れてください。あ、これの背面のシリコンにも普通に予備がちゃんとついてるんですね。そうなんです、先ほどの四隅にそれぞれ入れたやつにもちょっとこういう風についてます、はいはい、でネジもですね、本当はまあ4箇所なんですけど、はいはい、1個だけ。ああ、いいですね、はい、スペシャルモデルだから、これがなくした、うん、そう、なくしたら悲しいですよね。悲しいですよね、色がな、1本だけ色が違う。そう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 、はい、はい、じゃあ全ての、このシリコンのパーツ取り付けました。では、はい、実際に iPhone を入れていきましょう。結構簡単ですね、はいはい、あ、そうですね、背面の方からサクッと入れていって、はい、サクッと入れて、でこの後に、ここ大事じゃないですか。だってこれひっくり返せないですよね。そう、こうやってひっくり、うん、アンブレラのマークを上にして、こうですね。おー、なるほど。あ、かっこよくないですかこれ。やばい、横今回あのシルバー入れてみたんですけど、うん、合いますね。コントラスト半端ないですね。いや、いい、すごくいい、かっこいい、やばい、入るとかっこいい、ね、入るとよりかっこいい、ケース単品よりいいですね、うん、そしてじゃあこっち向けてネジ締めちゃいますよ。はい、やばい、楽しくなってきた。結構ね、このシリーズに愛着があって、うん、特にあのドリームキャストの時も、バイオハ、すでにドリームキャストを持ってんのに、うん、バイオハザードモデルのドリームキャストも買っちゃったんですよね。え、じゃあ2台、あ、いや、まあ合計3台あるんですけど、3台はい、3台あるんですけど、そのうち1台はバイオハザードモデルっていう。はい、完成しました。完成、あ、いいなこれ、すごい。でまたね、ネジが入るといい、ね、この黒のところに ね、あの赤がね、コントラストが生まれていいですね。いいですね。なんということでしょう。なんということでしょう。あ、それはちょっと良くないかもしれない。まあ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 。はい、で、やっぱり、まあ、ギルノデザインの、ケースご利用いただいている方は皆さん知ってると思うんですけど、はい、ちゃんとね、こういったボタン類に関しては干渉せずにそのまましっかり使っていただけるんで、シックスになってもその伝統引き継がれてるんです ね。そうです、そうです。で、このホームボタンの部分もそうですね。これあの上下を、うん、枠間違えちゃうと微妙にここが合わなくなってくるんで、これ、ね、分かります。なるほど、はい、これをちゃんとしっかり合わせて取り付けを、はい、ボタンに合わせ て、はい、てちょっと片手で持ってみていいですか。あ、どうぞどうぞ。どれどれ、うんうん、あ、いけますね。普通にいけますね。ケースないと同じように使えますね。うん、あ、いい、いい、すごく使い心地は、はい、変なケース買うよりよっぽどいいですね、うん、そうですね。あ、握り心地もいい。ここね、ギルドデザインって結構ね、ここら辺の、外側ですか、うんうん、外側が突起になってるんですね。はいはいはい、はい、だからここから落ちるから衝撃がね、逃げるんですよ、はい、で、握った時はここの中の部分が細くなってるんで、そんなに握り心地は、何もつけてない時と変わらない、ね、じゃあ女性の方でもしっかり、ちょっと私、はい、持ってみていいですか。はい、どうぞどうぞ、はい、あ、本当に女性の方でも
しっかりね元から iPhone6 はでかいなと思ってる方はそのままなんですけど、うん、合ってる方はそのままでいけると思いますね、うん、そうですね。であと、まあ、仕様として説明させていただくのがこちらですね、うん、ちょっとねちっちゃい穴なんでわからないかもしれない。ここにね、うん、あのストラップのホールもついてるんで。え、知ってました？ついてるんです。あ、知らなかったなんでストラップとか、まあ、落下防止のねリングをつけていただいたりとかっていうのもできますので、はい、はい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 、ぜひとも。でもう一つですね、実はこれこのケースだけじゃないんですよ。なんですか？今回の20周年のこのケースに実は付属でもう一つついてるんです。わかる？これ、あ、イヤホンジャック、ジャックの、はい、アンブレラのマークが入ってるんです。これはこの20周年のバイオハザードの20周年のこのデザインでしか手に入らないイヤホンジャックとなってます。限定系ですね。そうなんです。マニアの心をくすぐやった。ねえ、本当に。いや色がね、うん、色がねいい。色がね懐かしすぎる、うん、あのクレアのジャケットの色っていう。あ、そうですね。結構ね当時ものすごいたくさんグッズが出て、うん、クレアのジャケットも変えたりしたんですよね。レプリカとかいろいろ。そうなんですね。あったんですよ。知らなかった。当時学生だったんでさすがに手が出なかったんですけど。あ、なるほど。今だと大人買いできたいやこの色いいな。マゲーファイさんもぜひともゲットしていただければなと思います。はいすね、はい、結構いろんな方が見てると思うんですけど、うん、僕ぐらいの年齢の方で気になってる方がいたらぜひ見てほしいです、ね。そうですね、はい。ぜひとも皆さんチェックしてみてください。商品の詳細に関しましては概要欄の方にリンクを載せておりますので、うん、ぜひともそちらチェックしてみてください。もうこれは本当にこのタイミングでしか手に入らないケースになってますので。限定生産。そう。あ、なるほど。はい、なのであの20周年の記念に、はい、ぜひとも皆さんゲットしてください。はい、ちょっと欲しい。どうでもね、それのために6、いや、ケースだけ買うのはありかもしれないまあちょっとしっかり悩んでいただいて、はい、悩みますね。はい、はい、というわけで、はい、今回はギルドデザインのケース、はい、はい、そうですね、20周年のケースとなっております。はい、はい、気になる方はぜひ概要欄からチェックください。はい、チェックしてみてください。それでは、はい、次の動画もぜひご覧ください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。バイヤー。 PC24 のご視聴ありがとうございました。お願いその1、ぜひチャンネル登録してください。お願いその2、フォローやいいねをお願いします。お願いその3、アップバンクストアのお気に入り追加をお忘れなく。ぜひ次の動画もご覧ください。